ング・ザ・フレーム、とっておきの景色を。はい、どうも皆さん、こんばんは、羊です。さあ、ビハインド・ザ・フレーム、とっておきの景色を、前回の続きからやっていきたいと思います。はい、前回までのまだ見てない方は、概要欄にね、再生リスト貼っておくので、そこからね、ぜひ見てみてください。さあ、多分もう、これが最後になるのかな。うん。第6章ということで。はい。ということでね、早速やっていきたいと思います。前回ね、彼の名前はジャックということで。はい。J って窓の近くでも見てるの。これですね。うん。これは左右が逆の J？ うんうん。どうすんだろう。こういうこと？この字じゃないな。これは何？こうやって書けばいいのかな？どういうことだろう？ジャックの筆、彼が私にくれた筆、彼の名前が彫ってある。古い形だけど、古い型だけど、私の一番のお気に入りで、一番大事な筆。おお。できた。A が書けない。あ、いいんじゃない？あ、来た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 。はいはいはい。で、K ね。絵の中の女性はこの女性だったということだね。うん。あれ？あ、できた。この字だ。外の景色と音が急に変わったみたい。うん。雨止んだね。ジャック。え？おう。なんだ？周りは見渡せない。なんだろう。なんか美術館みたいな。すごいすごい。あ、自分の絵が飾ってあるってことか。そういうこと？すげえ。みんな見てくれてるってことかな。この絵の目線になってるってことかな。よし、今日も全力で描くぞ。一番綺麗な景色を。ね、そうでしょ、ジャック。最後のは主人公の女性だったってことだよね。おばあさんは、最後のおばあさんは。ってことはどういうことですか、これは。Gone by, I don't wanna lose it. What if I lost it?
本当に一本の映画を見終わった感じだよね。すごいなんか世界観もおしゃれだし、曲もね、BGM もう全部良かった。絵も綺麗だし、本当なんかもう全部の世界観好きだったね、このゲーム。ほんとゲームやってるって感じがしなかった。まあ、アニメーションを挟んでたからってのもあるかもしんないけど。すごいね、なんか。これゲームっていう感じだね。わー、いいね。こんな素敵なゲームがあるんですね。ちょっと見入っちゃうよね。すごい切ないけど、嫌な切なさではないよね。って僕は思った。Thank you for playing.こちらこそありがとうございました。こんな素敵なゲームを。いやぁ、めちゃくちゃ良かった。めっちゃ良かった。はい、お問い合わせね。シルバーライニングスタジオさんなのかな。こちらね。でもさ、あれ待って。今さ、ちょっと、冷静にさ、この物語、思い返してみたんだけどさ、今さ、ちょっとどういう内容だったのっていうのを今、ちょっと自分の中で整理しようと思ったんだけど、もともとおじいさん何だったのって話になる。違うよね、待って。もともとはさ、あのおじいさんが描いた絵なんだよね、あの二人の。なんだっけ、アンバーとジャックかな？え、待って、どういうことだ？え、主人公の女性誰じゃ？アンバーは私って言ってんだから、アンバーだよね、主人公って。え？待って待って。え、これってさ、考察必要な、やつ？もしかして。ごめんね、めちゃくちゃいい感じに終わったのに。ちゃんとさ、この内容を理解したくてさ、今。一個一個思い出してんだけど。え、ちょっとなんかわかる方いたら教えてほしいな、これ。どういう内容だったの？でもそうだよね、もともとはさ、おじいさんがさ、
書いてた。え、だからあのおじいさんがジャックとかじゃないよね。そういうわけじゃないよね。おじいさんが二人の物語を書いてたんでしょ、多分。その物語の中のアンバーとジャック。うん。あ、でもおじいさんはジャックなのか。でもさ、あのおじいさん倒れてからなんか急展開になったんだよね。まあ、なんかさ、すごいわかりそうでわかんないよね。最後のは、アンバーが描かれてたんだよね。アンバーの絵を見て、おばあさん涙してたよね。うん。あのおばあさんが、アンバーだとしたら、その何年も経った後のアンバーだとしたら、私の絵を描いた、ん？ジャック？ジャックが描いたのか、あの絵は、じゃあ。ちょっともう、なんか、混乱してきたな。時系列がわかんない。ちょっと、これもう一回さ、最初からプレイしたいね。一個一個さ、整理しつつやっていきたいね、これね。いつかやろうかな。うん。わー、なんか、ね、もし内容を、こう、わかりやすくっていうか、こういう内容ですよっていうのも、もしね、知ってる人、わかってる人、理解できてる人が、もしいましたらね、ぜひ教えてほしいです。なんかわかりそうでわかんないな。でも多分、僕なりの考察っていうか、まあ考えだと、やっぱあの おじいさんは、倒れちゃってそのまんま亡くなっちゃったのかなって思うんだよね。うん、主人公のあの若い女性はアンバーで、昔の記憶を、思い返してたんだよね、多分ね。ってことはやっぱほら、あのおじいさんジャックなんじゃないの？ジャックとの思い出を一つ一つ思い出してて、みたいな。ジャックがアンバーの絵を描いて、あの美術展に出展して、みたいな感じなの。ごめんなさい、ちょっとこれ以上僕が喋ると、このゲーム台無しになりそうなんで。ちょっともうやめます、はい。でも、もう一回、一から一個ずつやっていくかもしれない。うん。まあ、その時はまた動画出すんでね、一緒に考察していきましょう。はい。もしなんか知ってる人がいたらね、もし教えてください。はい。で、その、教えてもらった通りに、こう、理解しながらもう一回プレイしたいと思いますので、はい。ぜひね。教えてください。はい。最後までご視聴ありがとうございました。本当にとっても素敵なゲームでした。はい。皆さんチャンネル登録と高評価、グッドボタン、ぜひぜひよろしくお願いいたします。はい。このゲーム素敵だなって思った方はね、ぜひよろしくお願いいたします。はい。ではまた次回の動画でお会いいたしましょう。本当に素敵なゲームでした。ありがとうございました。